こんにちは、私テレ。チベットテレビへようこそ。ダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。中国、WeChat にチベット関連情報をシェアしたチベット人遊牧民に実刑判決。中国におけるチベット人への人権侵害、国連人権理事会で世界各国が懸念を表明。米国タフシ大学の孔子学院の閉鎖。主席大臣選挙最終候補者及び第17期チベット亡命議会議員名簿選挙管理委員会が発表。日本文化人放送局でチベット問題ディスカッション。キャンベラのチベット情報局新刊発売。オーストラリアのチベット人としてのアイデンティティを育む。伝統的にチベット人が移住するアムド地方5、6州の中間裁判所はチベット遊牧民のタシ・ギャル氏51歳に対し分離主義を扇動し国家の安全を脅かした罪で懲役1年の判決を言い渡しました。現地報道によるとタシ・ギャル氏は2015年にダレラム法王及び CTA ロプサン宣言主席大臣などチベット関連情報をメッセンジャーアプリ WeChat でシェアしたとし昨年5月30日に逮捕されました。アメリカ、カナダおよび欧州諸国は第46回国連人権理事会において中国によるチベット人への組織的に人権侵害に対し深刻な懸念を表明しました。ウイグル人とチベット人への人権侵害に対し国連中国を非難するとともに人権擁護活動らへの拘禁措置については深まる懸念をあらわにしました。また、恣意的に拘束された人権擁護活動家を釈放を求め、そして信条や宗教の自由、移住、結社及び表現の自由の侵害など深刻な人権被害について指摘し、国連人権行動弁務官を含む独立したオブザーバーによる実質的な意味ある介入を求めました。国際人類差別撤廃デーに CTA ジェネーブ代表事務所は国連人権理事会を含む国連に対して中華人民共和国に政府によるチベット人民に対する人類差別撤廃に向けて取り組むよう訴えました。In China, there are deeply troubling reports of deaths in custody of Tibetans. We continue to be gravely concerned with the treatment of Uyghurs and call for independent observers to be given unfettered and meaningful access to the Xinjiang Uyghur Autonomous Region. We call for meaningful access for independent observers, including the High Commissioner, and to respect the rights of minorities, including in Xinjiang and Tibet. 国連経済、社会、文化的権利に関する委員会は50万人を超えるチベット人を対象とした軍隊式職業訓練の強制、チベット人遊牧民の強制的再定住、チベット文化、宗教、そして言語を根絶しようとする中国による意図的な試みを含むチベット及びチベット人に対する数々の違反行為の報告を受け、中国政府による疑問を呈しました。3月23日、米国のタフシ大学は中国政府が出資し論争となっている中国言語文化センターである孔子学院を閉鎖すると発表しました。Student for Free Tibet の報道によると、孔子学院の閉鎖を訴える活動は2年以上に及び、主催者は施設の閉鎖が発表されるまで13週間連続して抗議活動を継続したとのことです。米国全土に50施設以上ある中国文化センターの一つである当該施設は海外における系熱を上昇し人権侵害を悪化させる懸念があるとし長年の議論のもととなっています。CTA 選挙管理委員会は2021年第16期内閣の主席大臣選挙最終候補者第17期チベット亡命議会議員のリストを発表しました。選挙管理委員会は選挙活動の組織期間は19日間で2021年4月8日午前午後まで終了すると通知しました。2021年の主席大臣と第17期チベット亡命議会議員の選挙は2011年にダライラマ法王から完全に政治的権限の移譲がなされる以来第3回目となるチベット指導部の直接選挙です。最終投票は2021年4月11日午前8時から午後5時まで行われる予定です。
日本のインターネット放送チャンネルである文化人放送局で日本人パネリストらが自由と正義のためのチベット運動に対する支持を表明するなどとし、チベット問題に関する討論会を開催しました。パネリストとして衆議院議員の長尾隆氏、作家で元通訳捜査官の坂東隆信氏、長野区区議会議員の吉田光一郎氏が登壇し、モデレーターは政治評論家の加藤清隆氏が務めました。ダライラマ法王日本代表部事務所の有谷代表は参加者らに対し、チベットの現状は1960年代の文化大革命時代と似ていることを加えて説明しました。また、有谷代表は、チベット貢献における軍事化や同地域における人権、宗教及び文化的自由への深刻な状況について述べました。また、パネリストらは、昇進抗議による弾圧抗議やダライラマ法王の転生問題についても議論を行いました。オーストラリアキャンベラのチベット情報局は3月25日、オーストラリアのチベット人としてのアイデンティティを育むありがとうオーストラリアというタイトルの本を発表しました。これはオーストラリアの人々や同政府によるチベット人に対するこれまでの多様な支援に対し感謝の意を表すものです。この本はダライラマ法王のオーストラリア訪問やオーストラリアにおけるチベット支援議員連盟の結成、そして1986年のパンチェ・レンボチェの歴史的なオーストラリア訪問から始まり、過去60年間におけるオーストラリアおよびニュージーランドとチベットに関連するすべての主要な出来事を網羅することを目的しています。この本は2018年に CTA 主導の下でチベット情報局が開始した Thank You Australia キャンペーンの一環とし出版されました。アンナ・アロム博士とジグネパサン氏が編集しました。今週のニュースはここまでです。また次回またお会いしましょう。良い週末をお過ごしください。